ヒロアカの一番くじをやったら、ちっちゃいフィギュアの戸賀ひみこちゃんが出ました。嬉しい！登録者は、ステイかな。はい、ということで、今回はですね、スライドドリブル講座やっていこうと思います。ということで、スライドドリブルは言わずもがな、横にドリブルをして、おちんちスライドするんじゃなくて、ドリブルをスライドするんだぞという技になりますと。スライドドリブルの基本的な操作だったりとか、まあ、どういったドリブルかっていうのは、まあ、前出した、初心者のドリブル講座に出していますので、よかったらご覧ください。はい、ということで、早速ですが、スライドドリブルのメリット、デメリットについて解説していこうと思いますと。メリット一つ目なんですが、重心の逆をつけば相手は追いつけなくなる。二つ目が操作がめちゃくちゃ簡単。三つ目がスライドドリブル後のパスがめちゃくちゃしやすいになります。続いてデメリットなんですが、デメリットの一つ目が、めちゃめちゃ見た目が地味。で、続いて、眼引き相手には全く刺さらないになります。まあ、こういったメリット、デメリットを理解した上で、最適な場面でフェイントを使えるように、皆さんしていきましょうということで。じゃ早速ですが、スライドドリブルの、強いエリアについて紹介していこうと思いますと。まず一つ目の強いエリアが、この辺のエリアになりますね。この辺のエリアで、こう斜めにちょっと行く感じですね。イメージ的には。はい。こういったスライドドリブルが刺さります。次に強いのが、こういった完全なサイドのエリアではなくて、若干中のサイドですね。ここら辺のエリアで斜めから侵入して、中に行くと。これがめちゃめちゃ強いです。続きまして、スライドドリブルで意識してほしいことについて解説していこうと思いますと。これを聞かないと皆さんね、本当にテストでね、発揮できない愚かね、退学、留年になってしまうので、ぜひ皆さんね、耳の穴かっぽじって聞いてくださいということで、まず中央での意識する点なんですが、ここ敵と1対1になった場面で、真横に行くんじゃないんですね。真横に行ってしまうと、時間のタイムロスが起きます。なので、正面からこう行く際は斜めにゆっくりと、斜めに行くと。これ結構抜いた時地味なんだけど、気づいたら抜けてます。次にサイドの方からスライドドリブルする意識の点なんですが、まずは斜めから侵入していくイメージをしてください。斜めから行くのを意識して、で、ここから斜めに来てから横。これがめちゃめちゃ強いんですよね。正直スライドドリブル意識する点は以上の2点になります。スライドドリブルも操作がめちゃめちゃ単純で、もう本当に意識するところも含め簡単なんですよ。だがしかしスライドドリブルそんなに人生甘くないと言わんばかりに、やっぱり距離感とかがすごくね、こう皆さん気になるところではありますよね。ありますよね。もうやめよう、このノリ。そんな方には朗報ですね。この動画を見ればしっかりとわかるということで、まずスライドドリブルで意識する点は、眼引きに最初弱いと言ったんですが、まあその通りなんですよ。こうゆっくりドリブルするんですよね。こうまあ切り返したりしながら、こうゆっくりこう相手の動きをよく見てください。で、相手が、あ、プレス来たわと思ったらその体勢でこう横に行くだけ。これでめちゃめちゃ抜けます。で、距離感としては本当に結構近い距離ですね。ダブルタッチがいつも抜ける距離感より少しだけ狭い距離で意識してみると抜けると思います。まあ本当に操作も簡単だし、距離感もね、掴めればね、1枚確実にかわせる技にはなるので、ぜひ皆さんね、習得してほしい技に、なりますということで、まあ早速ですが、言葉だけだと全くわからないので、ぜひね、オンラインでの使用例をご覧いただいて参考にしていただければと思いますということで、 Here we go。
はい、ご覧いただけましたでしょうかということで、まあ、ああいった形でスライドドリブルね、結構地味には見えてしまうんですけど、決まりますし、本当にあの、使いやすい技で、ビルドアップにも、使える場面もあるので、ぜひ皆さんね、使ってみてください。ちなみにビルドアップっていうのはこちらのエリアから少し中に行くと相手の重心逆ついたらもうそのまま中にパスできますということで。こういったね、あの、ドリブル講座系をいっぱい出してる実況者多分いないと思うんですよ。で、まあ俺自身ね、ディビジョン1でドリブルめちゃめちゃ通用してるんで、ぜひね、皆さんもね、こう、ディビアン最前線でドリブルを戦ってる俺をね、意識して、皆さんね、参考にしていただければと思いますので、ぜひね、今後もね、ご覧いただければと思います。これからもね、ドリブルの動画ね、めちゃめちゃ出そうと思ってるんでね、チャンネル登録、高評価、ぜひぜひ、お願いいたします。ということで、次回は、2枚以上抜くためのコツ、出しちゃうかな、ということで、ぜひ皆さん次の動画へお会いしましょう。バイバイ。